はい、皆さんこんにちは、坂木敦でございます。もうすぐ18時ですね、4月は8日の月曜日でございます。さて、ですね、乙女さんのメディアを読んでいますとですね、時々ですね、うわーと思うような記事があるんですけど、ギャップですね、我々との、これもその一つかなっていう。昨日ですね、中央日報に出ましたコラムですね、韓国外交3つの罠1っていう1があるから2があるんでしょうけども、そんな2も見ませんけどね。そんな、我々は抽象的なアイデアを信じない、我々は現実をありのままに受け入れ、現実に対する妄想に陥らないように最大限努力する。こんなことを大人さんが言うたりしませんよね、当たり前やん。1815年、ナポレオン戦争終結後、ウィーン体制を構築し、欧州の平和を率いたオーストラリアの名宰相メッテルニヒの外交に対する警告だ。これは今韓国外交にも強いメッセージを投げかけるなんかもっともらしいこと言ってるやんお前今の国際秩序は6、7年前から質的に変わっている。何よりも韓国に非常に重要な米国と中国がこれ以上包容と協力ではなく対決と競争する時代に突入した。これは韓国の外交に深刻な挑戦だ。お前ら別に関係ないねんけどほんまに君ら関係ないねそれはアメリカと中国がやってることだって、あんたらねアウトサイダーやん。そしてこの60年間韓国は民主主義と経済成長を成し遂げるに大きな寄与をした。自由主義国際秩序が大きく脅威を受けている。ロシアのウクライナ侵攻が代表的な事例だ、うにゃうにゃうにゃと、書いてありましてですね。で、ですね、ここにですね、我々はその3つの罠があるんやということを書いてあるわけですね。最初に国内政治の陣営論理の罠だと。近頃韓国社会では保守は親米親日、反中反北朝鮮、進歩は反米反日、新北朝鮮という二分法が通念のようになってしまった。これがよろしくないというわけですね。もっとこう平面に考えようというんですけど、あのね、こういうまあ理屈にお付き合いするつもりは全くないんですけどね、こういうのを読んでいていつも思うのはね、あのお隣の人々ってね、自分たちがですね、普通に外交をする国だと思い込んでるんですね。で、あのまずもって世界からですね、ある程度称賛されてる国やと、褒められてる国やと、リスペクトされてる国やと思い込んでるんですね。でそこがベースにあるんですね。でもってですね、日本という国はあの自分たちよりも劣った国であって、ですね、まあ、経済規模は大きいし人口もいいんですけど、世界のリスペクトは圧倒的に自分たちに集まっていてですね、であの日本人は世界に嫌われているというですね、こう誤ったですね、基本概念の上に新たないつも概念を打ち立てようとするわけですよ。で間違っても自分たちが世界からソ連人な国だと思われているとは、そういう、こう発想が一切ないんですね。これは不思議な人々ですよ。だから自分たちのやることは大体正しいわけであってですね、日本が文句言うてることはみんなあれは日本が間違ってるんやと思ってるわけですね。いやあのね、そういうベースである限り、つまりですね、自制機能が一切ついてないわけですね。自らを顧みるという機能が一切ついてないんでですね、はっきり言ってですね、あの大人さんというのは世界中でですね、あの好かれてるということはほぼないですね。あの世界のどこにですね、新韓国が、新韓国というべきかな、韓国に親しみを感じている国と規定される国は一つとしてないんですよ。日本にはね、新韓の人がいますね。新韓というか韓流大好きという人いますね。実は韓流大好きは世界中にいるんですよ。でも国ごとここは例えば新韓国やと言えるようなところ一つもないんですね。でどっちかというとですね、あのマイナスイメージの方が強烈に抱いている、マイナスイメージを強烈に抱いている国の方が多いんですね。どこがどうとは言いません。そっちを言い出すとですね、ちょっとよろしくないんでですね、でもないことは確かです。
ところがですね、日本の場合は世界に親日国っていくらでもあるでしょ。身近には台湾がありますし、トルコがありますし、フィンランドがありますしっていう、まあ、ポーランドもそうですしと。でそうでなくてもですね、日本に対してですね、敵意をむき出しにしてるとか、尊敬していないなんていう国はですね、韓国と北朝鮮と中国以外ないんですよ。まあロシアはですね、あんまりこうどう言いますかね、親しくはないですけど、親しい時には親しいですからね、ロシアっていうのは。ロシア人は特に日本人に対して敵意を抱いているということは基本的にはないと思うんですよね。もう時々の政治的な対立はあるかもしれませんけど、そのね、構造をね、お隣さんというのは全く理解しないんですね。自分たちは世界から尊敬されていて、日本は世界から嫌われているという、これ前提で聞いてるんですよ。いや、見事なもんですよ。で、自分たちの都合でによって、ね、日本との約束は守らなくてもいいと思ってるわけですよ。これね、おそらくね、日本とだけではなくって他の国とでもですね、条約を守らないっていう例はあるんではないんでしょうかね。イランに金返していないっていう例もありますしね。だから恐ろしくその国際的なルールというものに対して鈍感なんです。でそれでもってですね、自分たちは世界からリスペクトされてるからですね、自分たちはどういうふうに外交しなあかんとかで言うてるわけですよ。何言うてんねんお前、その前にまず条約守れよというのがですね、常識的な反応になるわけなんですね。もうそれに気がつかない、得て勝って身勝手ですね、独りよがりもうここに尽きるっていう感じでですね。だからですね、世界のですね、多くの国からはですね、あいつらは疲れるということでですね、コリアタイヤドとなんていう言い方があるわけですね。だから一方的な主張ばかし聞かされるのはやっぱ疲れますよね。あ、しんど、こいつら面倒かと思うでしょ。だからそういうふうなことを言われたりもするわけですね。でそういうことを言われてるということもですね、あんまりですね、自覚はないわけなんですよ。いやこれは見事なもんですよ。人間もね、民族もね、独りよがりみたいなところは大なり小なりあるとは思うんですよ。あるとは思うんですけども、見事に自制機能が見られない。少なくとも私が見てる限り、こいつら自制機能ないなというふうに思えてしまうわけなんですよね。であるのに自分たちの外交はどう3つの罠があるとかって言って、何を言うてんねん、ほんまにと、ほんまにと。彼らはがずっとそうである限りはですね、日本との関係がどう言いますかね、仲睦まじいものになるなんてことは理論的にありえないんですよ。ありえないんですよ。仲良くできるなんてことはありえないんですよ。だから日韓友好なんていうことはですね、言葉で言うのは簡単ですけど、現実的にそうなるなんていうことは理論的にありえないんですね。だからいつも言うんですけどもですね、こんだけ近いわけですからですね、まるっきり無視するわけにもいかないんで、でもですね、あまりにも違うわけであって、ルールが違う相手ですからですね、ルールが違う相手とはですね、その密接な関わりを持つということになるとですね、かなり圧力が生じるわけであって、であれば最低限のお付き合いにした方がええんちゃうかというのが、いつもいつも申し上げていることなんですね。でもこのあまりにも簡単な原則ルールに多くの日本人は気づいていないし、韓国人は気づく余地が全くないんですね。今選挙をやっています。で、あさってが投票日なんですけど、ここでどうやら与党負けそうなんです。与党の今、ユン・ソンニョルさんっていう人は、この人珍しくね、現実的な人なんですよ。で、対日関係を、あれしたんですよ。改善したんですよ。現実的なんで、珍しいですよ、もうこの人にとっては。で、でもそのユンさんは人気ないんですね、あんまり。大体日本と仲良くしようとすると人気はなくなるんですけど、それは置いといて。で負けたらね、最悪ね、降ろされるんですよ、弾劾で。そうしたらね、むちゃくちゃなことを言うてるね、今の野党が、ね、また政権取り戻すんですよ。ムンジェイン時代5年間むちゃくちゃやったんですね。ノージャパンとかやって、でも系統がまた戻ってくるんですよ。で、いや楽しみやわと思って
いや、お隣さんってね、ああいうむちゃくちゃなことを、なんていうかこう、絶対理屈に落ちへんやみたいなことを言うたりやったりしててこそ、私にとってのお隣さんなんですよね。ユン政権って、なんかまともなこと言うんでね、と思って、ネタにならへんね、はっきり言うて、ほんまに、ユン政権、ユン・ソンニョルさんっていうのは。だから元のですね、らしい政権に戻っていただけるとですね、私もですね、ここで喋るネタが増えるというもんでございます。はい、ということで、この中央日報のですね、今読みかけました、何が3つの罠やねんっていうお前ら罠というのは常識を持てます、常識をというところですね、このアドレスは貼っておきます。はい、皆さんどうもありがとうございました。